ダブルだったら写真いいか、ダブルじゃなくて。ダブルだ。そいつダブルだ。あ。いや取れない。当たった。ダブル。はーい。ちょっと待ってくださいね。あ、手が来た。はい、ありがとうございます。よし。なるほど。こういう感覚だったんですね。お、すげえ。どうだ。あ、ぬれた。あ、しまった。手袋今日積んでくるの忘れた。バイン。えらい巻いてくるのが。そうね、ちょっと船も早いんで。ねえ。やべえ、今日やべえ気がする俺。よいしょ。よいしょ。あ、カンナ折れた。お、でけえじゃん。ああ。シューやめて。これとりあえず置いとけばいい。いや、もうそれ入れたらなんか入れやるわ。あ、クーラー。うん。全然入んない。氷入れてきた。でもやっぱ肩は大きくなったの。そうですね。平均サイズはこの間鍛えもらったんですけど。おお。フレンド。あ、タコが逃げるやん。可愛いなこれ。たまにそれがいるから平均が下がるんですけど、さっき釣れたのとかは多分800とか900とか。落とすだけだもん。3人はね、どうやって知り合ったの？リングに入ってた。ああ。あんね、俺殴られた。うん、ああ、ごめんなすって。朝飯食う。俺朝飯食う。パンツったらもうおっちゃんやる気なくなるぜ。もう俺心折れてもう俺逆に帰る。帰ろうって言って終わり終わり。笑えんわ。あかん。タコも色分かっとる。いや、僕は分かってない。前にこれ OK。楽しかったな。マジ？はい、来たー。ちっちゃいけど3つ目。ワンナックになっても釣れるよ。ただ高いだけ。400円の安い駅だよ。お、釣れてる。この辺何タワーマンション？これ
中野タワー前から決めて決めて。あーすいません。あーすいません。ダブルとダブル。チンコダブル。なんでそんなチンコがかかるの？お、来た。違った。もうでもいいよ、そろそろ。本気出していいよ。じゃあ竿変えるわ。ダメでしょ。それか、勝てんだけど。一人だけ？みんなが叩く前に叩く。先端がもうそっちの方に行く。あの船トイレだ。やっぱ3両した方がいいのかな。3両乗りやすいよ、多分。花は。あれ、よく釣れてる。釣れてる。今頑張って言うけど釣れとる。竿変える準備してくれる。やめて。憎いの。嗅いでるって嗅いでるって。それでは顔柔らかいでいいよ、ここに。釣るのも引退します。早いな。次のマン貸して。盛り替えにいい。来た。写真形も似とる。形も色も。硬くない？硬いけどだよ。糸をどんどんさえ出せば、それも割と短めでこう角度つけられるんですよ。そうすると糸出して、角度をこうすれば子供感は取れる。出した方がいい。出した方がいい。竿だぜ。お、ちょっとそのまま取ってもらっていいですか。やっぱ竿だぜ。そうだった。真ん中だぜ、おっちゃん、やっぱり。